はい、皆さんこんにちは、ナンシーでございます。ということでニコ生チーム見れてるかな、ツイキャス見れてると思うんだけど、今回ですね、平均足手法ということで YouTube で最も見られている、はい、YouTube で一番人気があります。でそれをちょっと今までの動画で一番人気のやつトップ10を短く編集して、ちょっともうちょっと見やすく、でまたさらにちょっといい情報を加えていこうと思って今動画作りをしていってるんですけども、その中でこの平均足手法、まあタイトルは、バイナリーオプション必勝法、勝率 100% 平均足手法ということで、ナンシーが BT オプションのサポート部の時にこの動画を作ったんですけども、この雰囲気で全く一緒の感じなんですけども、これかれこれ2016年の12月6日の話です。ということで、まあ結構前なんだけども、で、この中で一番重要だと思ったポイントまとめ、みんなからのコメントもらって一番重要だと思った内容をちょっと紹介していって、で、その次に、そのナンシーが以前使ってた取引でどんな取引方法をやっていたかをちょっと、ちょっと辛口でナンシーちょっと見ていこうと思います。で、実際に今日、このライブトレード、ナンシーはライブしかほぼしません。説明、解説とかの時はライブじゃなくて、こう動画作ったものパッて出したりするんだけども、基本はライブ放送です。なのでライブ放送知らない方はナンシーのブログへアクセスして次のライブいつかなってちょっと見ていってください。で、まあとりあえず、やっぱりライブ放送であればどうしてもタイミングじゃない時、30分の枠でやってるんでどうしてもタイミングじゃない時があるので、その場合どうしようと思って、今日のちょうど昼ぐらいだったかな、日本時間12時頃にですね、ちょうどタイミングがあったので、その時に動画を撮りました。でこれ実際にナンシーの講座は使ってないです。今ちょっともうちょっと検証中なんで、はい。で、とりあえず、ちょっと辛口にちょっと見ていこうと思います。いや、とりあえず説明に入るわ。で、先にみんなからもらったコメントをサクッと重要だと思ったところだけ読みます。まずは、クエスチョン。トレンドライン、水平線、タッチで購入はいいけども、って、ナンシーがその当時やってた取引を多分振り返って言ってるだと思うんですけども、BO で平均足は向かない気がする。一目利用したらというコメント。結構ね、一目の、コメントが多かったんですよ、当時。で、実際今となってみると、平均足というよりかは、一目の取引だなと思いました。この前回の動画ね、平均足手法って書いてあるけど、平均足使ってるかなみたいな感じだったんで、見てる側としてはね。でも言えることは、平均足を利用するときは、順張りで乗っかるのが基本。だから要するにトレンドが上がっていれば、まあ、何しは白の平均足、赤の平均足って使うんだけども、あ、今回はブルーか。赤なんだけども、その時はその流れを見て、あ、今はトレンドこっちだなとか、トレンドはこっちだなってざっとパッと見て判断できるように平均足を使います。でも、ローソク足っていうのは、ナンシー以前の手法でこうローソク足を使った手法は3本一緒の続いて逆張りの足が出たらその時に購入するっていう、ローソク足を使う時はどちらかというとそのちょっと一瞬の逆張りに利用するけども、平均足はどちらかというと順張りで長めのトレンドを測るために使うのはいいかなと思いました。で次のコメント、これねすごい懐かしいなと思って、金曜日に1万円入金して月曜日に20万円利益上げたのに全部ぶっ飛んだっていう人がいて、それも一目利用したけども無茶して負けましたっていうので、まあ無茶にならないように何をするかっていうと、サポートとレジスタンスラインを赤く引いて、このラインを抜けたらちょっと様子見、まあその日はもうちょっとお手上げっていう感じで相場を去るのも相場ということで、ちゃんとその基準をつけていきたいと思います。で、次、ナンシーはこれに対して平均足の順張りで利益結構上げたんだよね、この当時ね。でも、雲の中にある時は避けるべきかなって動画で言ってたんだけど、ナンシーは基本的にレンジ、逆張りレンジも好きなんで、雲の中の時は逆張りで、こう、レンジを狙ってやろうと思います。はい。で、コメント、また、他のコメントから、MACD、BB、BB と RSI、一目といっぱい追加してるけども、勝率は五分五分かなっていう人がいて、で、これは、まあ、多ければ多いほど、テクニカルは多ければ多いほどいいわけではなくて、とりあえず手法はうまくいくものに、こう、調整していくのがベストだなって何社は思っています。なので、今回何かが合わなかった。だから、利益にならなかった。そしたらどこは合わなかったんだろうって言って、こう見ていって、相場は、まあ、相場はもう生き物と一緒なんで、
手法も調整しながら、何が合わなかったか、その時何が起きたかっていうのを見ていきながら、手法も固めていこうかなと思います。で、実践して試してうまくいかなければ、うまいこといかなかったところを見ていく、これが大事ですね。で、この前回のその動画でナンシーが利用したのは一目 RSI 平均足がメインで、 BB も使ってたんだけども、まあ、ボリンジャーバンドね。でもこれは当時 BT が権利放棄というものができて、途中で決算っていうのができたんだよね、取引がまだ続いている中でも。なので権利放棄を権利放棄の機能を活用してたんだけども、要するにミドルラインで、例えばボリンジャーバンドのミドルラインで購入しました。そしたらボリンジャーバンドのプラス3シグマで権利放棄をしても、この幅があるからもうすでに利益上がってるんだよね。だからそういう目安のために使ってたんですけども、今回はもう BT オプションその機能がないので、ボリンジャーバンドは利用しません。はいはい、ということでちょっと手法を説明していきたいと思います。まずは、まあ、RSI 説明ざっくりしますね。とりあえず70、30の基準で、70だったら買われすぎですよということで、売り方向に使う人もいるし、順張り方向に使う人もいるんだけども、とりあえず一般的な見方を言いますね。で、30に来たら売られすぎっていうことで、はいっていう感じで使われています。これが懐かしい動画なんだけども、はい、平均足手法って書いてあるけど、実際何し今日見たら、平均足ちゃうなみたいな感じでだったんだよね。それはさておき、YouTube 見ている方、ぜひライクボタンヒットしといてください、何しのために。はい、ここでちょっと失礼、私もバイナリー取引やってみたいって方は下に講座解説リンクがあるので、そこからもなんと申し込むと1000円のキャッシュバックとナンシーから初心者でもこの動画で取引始められるって動画をプレゼントしてます。試しには損はないので、ぜひ登録して一緒に取引しようね。で、まずはトレード1番目ナンシーがした時は、これまず1時間足を見ていきます。1時間足を見て何を一番基本的に見ているかっていうと、雲とロウソクの位置を見ています。一目でパッとね、1時間足は。で、ここで雲の上にありますよね。ギリ上にあります。なので、こういう時に転換が起きそうだから、こう反発して上に上がるかなっていうことで、ロウソク足は雲の上にある。そしたら、ハイ購入っていうのを決めました。で、その次にナンシーがしたのは、1分足で見て、で、ちょうど、1分足でも雲の中に入ってる。イエーイみたいな感じで、反発狙いで、はい、するぜみたいな感じで。で、BB は3シグマを表示してるんだけど、基本的に3シグマはなかなかタッチしてないね。これは多分2シグマぐらいタッチしているところで、RSI は44。44っていうところで、ハイ購入をしました。で、これ、利益になりました。では、次、ナンシーが出た行動といえば、どれだ？あ、違うわ。これじゃないわ。出た行動といえば、次、これ。もう一つの通貨ペア、何を選択したかちょっと覚えてないけども、次は全然、雲の上、上にはあるけども、雲結構もうバーッと上がってるよね、上の方に。で、ちょうど基準線にタッチしてる。で、転換線も一緒ぐらいにある。はい、購入みたいな感じで気持ちトレードで入ってるんだけども、これもうまくいきました。これは権利放棄をしたんですよね、ナンシー。権利放棄を利用して、で、利確したっていうことで利益になりました。で、3シグマまではいかなかったけども、3シグマあたりでもうそろそろ落ちてくるんちゃうかな、みたいな感じでカットしました。これで利益上がったんですね。しかし、正直辛口の今のナンシーの将来のナンシーからすると、そんな2回だけで勝率 100% って言えるっていうことで、今日はちょっと取引をもうちょっと細かく、ご説明できるように、ナンシーが、実践、12時、日本時間の12時に実践して、これなかなかやっぱいいな、みたいな感じで思ったんで、もっと細かく説明していきたいと思います。まずはユーロ円。はい。これ1時間足を見てるんですね。で、1目を利用しています。で、ちょうど1目の下に下がったところが、はい。ナンシーがちょうど見てた時だったんですよ。11時頃。12時だったかな？で、雲の下にある。これはいいなって思って、これはロー方向に購入したいなっていうことで、1分足を覗いたんですね。はい。
1分足を除いた時はちょうどここだった、この辺だったんかな、うん、ということでベストなタイミング、ちょっと見えにくいんですけども、ちょうど赤い線を引いているとこっていうのが先行スパン B が上になってるんですね。これすごいポイントだと思うんだけども、ロー購入をするときは先行スパン B が上にあることで、ここがレジスタンスになってるんですよね。雲が平行にバッチリなってるところっていうのが強いレジスタンスになってるそうです。まあサポートになってる、うん、どっちかね。でここの場合はレジスタンスになってるんで、あ、そこが購入いいなって思って、で次に黄色い丸をしてるところは基準線、一応デッドクロスしたけども、デッドクロスじゃない、ゴールデンクロス後のデッドクロスしそうみたいな感じで、一応ローソク足が下にジョーッと下がってきていて、また上がってきた、でも基準線をタッチしたっていうところでロー購入で、そのロー購入をする前に先行スパン、あ違う、遅行スパンが、ローソク足を上に抜けていないか、もしローソク足の下にあれば、あ、抜けていないから下にまた購入できるなっていうことでロー購入、ナンシーはここでローして一旦負けたんですよね。でもまた上がっていって、また基準線に戻ってきて抜けた瞬間にナンシーは購入したんですね。ちょっと黄色い丸ちょっとついてないですね。しかしそのまま下がっていって、はい、うまくいきました。で次また基準線に戻ってきましたっていうところにローを入れます。でまたそれをさらに超えて基準線タッチしてうまくいかなければ、また今度タイミングを、待って、でまたさらにこのレジスタンスにタッチしたらロ、レジスタンスにタッチしたらロ、レジスタンスにタッチしたらロっていう感じでやっていって、何しは、今日2万円ぐらいだったかな。まあデモ講座なんですよ、まだ検証中なんで。でも結構いいなって思って、この、取引方法いいなと思いました。で RSI はね、基本ねそんなに使わない、正直言って。実は RSI を使いたい、正直言うね、 RSI を使いたかったんだけども、 BT オプション、RSI ないなって思って、後で聞いたらあるみたいなのね、設定方法であるみたいなんだけども、どうもストキャス RSI 結構いい感じだったんだよね。ちょうどこういうポイントの時に、なんかすごい、あのなんていうの、80だったかな、結構上の方に行ってすごい分かりやすい線でですね、こう下がってくるときに、あ、今いいなみたいな感じでロー購入していったりしてたんで、それなかなか見れるんで、まあそれも追加してみようかな。うん、まあそんな感じです。大丈夫かな、ここまで。ではちょっと実際デモ講座を開きたいんですけども、平均足は流れを見るために、はい、利用します。だから本当はね、一目の取引になると思う、どちらかというと。てかめっちゃ説明でかかったな、時間。とりあえず、あ、そうそう、一目を先に使いたいんで、一目を使っていきたいんで、そう、先行スパンと遅行スパンが分かりやすいように、違う、先行 B が上の時っていうのを、何しろ赤く表示してます。売りタイミングみたいな感じで。で、ブルーの時は、先行スパン A が上っていうことで、あんまり入りたくないなっていうポイント。うん、で、これストキャス RSI、この下に、はい、追加されてますね。追加方法は FX っていうところに行って、一目っていうのがあるんで、一目どこだったかな。一目。まあ、とりあえず探したらあるわ。一目、はい、追加して、で、ストキャスティックス RSI、ナンシーは使いました。これ結構ね、案外ね、あったんだよね、RSI 使うつもりが。うん。ってことで、とりあえず1時間足で、こう、タイミングはあるかちょっと見ていきたいと思います。これはないね。結構離れすぎてるから、実はというと、本当に雲抜けた後ぐらいがちょうど気持ちよくナンシーは入れる。OGN ちょっと見ていきます。OGN 今ちょっと離れすぎてる感があるよね。 OG ドル離れすぎてる感があるね。ポンド円離れすぎ、ポンドドル離れすぎ、もうないな今日。ポンド円離れすぎ、ユーロドル見たっけ、ユーロドル見た、離れすぎ、ドル円
って感じだね。でもまあどうだろう、これはあんまり行きたくないな。テストを行っていますか。結構いい感じになっているので説明したいと思います。まずはユーロ円、ちょうど今タイミング来ています。っていうのはユーロ円の1時間足で雲を見ると、ちょうど雲の下に抜けてこう冷えを出してですね、雲の下にあります。なので基本的にはダウントレンドっていうことが言います。この時点でダウントレンドが、まあ、ゴールデン、横相場になっていたけども、雲抜けでダウントレンド発生っていうことがわかります。で、次に MT5 見ると、ちょうど平均足見ると、結構3本以上陰線が続いているので、タイミング確定です。で、次に、1分足を見ていきます。1分足で見て、まずは、ちょっと見えにくいんですけど、先行スパン。先行スパン B が上に来ている雲が発生しているところで、平行のライン、これがレジスタンスラインになりますね、この赤いところ、ここにタッチして、で RSI も70付近にある場合はですね、なかなかいいタイミングということでロー購入をしていきます。その次に転換線、赤い転換線ですね、これを足が抜けた瞬間にロー購入、まあ、あれさえついてこなくてもいいんですけど、そこでロー購入。また、ナンシーはもうもっと購入したいので、またここで先行スパン B が上に来ているので、ここにタッチした瞬間でもロー購入を入れます。次に今待ちたいタイミングっていうのが、まあ、リスクあんまり少ない方がいいっていう時は、この赤い、この先行スパンの B が硬く、はい、水平線になっているところ、ここでロー購入をしたいと思います。しかし、この転換線、ナンシーはどうしてもタイミングあれば購入したいので、ここでも、まあ、ちょっとずれてます。どうしようかな。ちょっと拒否しようかな。いや、承認します。基本的にはこの転換線のところでもロー購入、はい、をします。になりましたね。なので次のタイミングまで待ちたいと思います。次のタイミングはまた転換線でタッチでローになります。転換線タッチしたのでちょっとローしてみたいと思います。で、さらにこれがうまいこといかなければ基準線でローを入れたいと思います。利益になりました。またタイミングまで待ちます。ちょうど購入タイミング来たので、ロー購入します。今、基準線にタッチしてまだ戻ってきたので、ロー一旦購入。またさらにこっから上がっていって、赤い線のところまで行ったら、またロー購入します。地高スパンが、ロウソク足を抜けるかみたいなところまで来ているので、ここでもう一旦ちょっとロウコーに入れます。これでダメだったら、そしたら、また今度ここまでちょっと粘って、はい、我慢して購入タイミングを待ちます。利益になりました。今度はここで出来上がったあの先行スパン B の上にあるちょっとしたレジスタンスになっているところまで待ちます。次にその上の、はい、先行スパン B が上になっているちょっと水平線になっているところ、ここまたこのレジスタンスでも入りたいと思います。ここで一旦ローしたいと思います。っていうのは、なぜかというと、ちょうど RSI が、RSI がもう80超え、まあ、ストキャス RSI か。80超えの、ちょうど地高スパンの下にタッチしては、なんかこう、
抜けるのに重たそうな感じだったので、一度ちょっと試しに1万円購入してみました。これが成功しなければ、予定通りのここでまたローエントリーしたいと思います。ダメでした。とりあえずまたタイミングも待ちたいと思います。結構タイミング近いので、ちょっと待てないな。この付近でロー入れました。ダメだったらまた入れます。ストキャス RSI と、ストキャは違うんだ。おっと。抜けた。やっぱり待つべきだったかな。待たなかったやつは、はい。マイナスになりました。で、ルール通りここで一旦購入。で、さらにこれを抜けてしまえば、今度ここで一旦購入したいと思います。とりあえず、利益になりました。もう一度、ここでローしたいと思います。ドンピシャタイミングでも、価格上げで2万円ローしたいと思います。ドンピシャ!ドンピシャとか言って。うわ、これ抜けたらもう、次だね。二つとも利益にならずか。では次のラインまで待ちます。ちょうど今また戻ってきたので、ここで一旦3万円購入したいと思います。一旦上に抜けたものの、こう重たくてまた、ここの、先行スパン。先行スパンの B にタッチしたので、またロー購入しました。利益になりました。また上がってくるときは、ここの、地行スパン。先行スパンか。先行スパン B の上でまたロー購入。で、それがうまくいかなければ、一番上まで待ちたいと思います。はい、またここで、先行スパン B の上をタッチしたので、ロー購入入りました。これでうまいこといかなければ、今度、次の先行スパン B の、レジスタンスになってるところでロー購入したいと思います。おー、払い戻し。払い戻しになりました。またタッチしてるので、またロー入ります。でも、一応ストキャス RSI がちょうど上向きになってるので、ちょっと微妙なところになるんで、ちょっと額下げしました。利益になりました。では次の、タイミング、ここにタッチする時までちょっと待つか、あと先行スパン、上をタッチした時にローにします。やっぱ上に来るまで待ちます。なかなかちょっとタイミングが来ないので、今日はここでちょっと終了したいと思います。これ1時間足。はい。1時間足で、雲の下にあればダウントレンドということで、ダウントレンドを確認したら1本足でもロー購入を進めていきます。その中でできれば先行スパン B が上になっているところがあれば、そこを基本タッチしたらロー。うまくいかなければ戻ってきた時にさらにロー。で、下に下がっていって、で、下で例えば、基準線を越
越えて転換線まで行った時に同行にあるする。それがうまいこといかなければまた近いところの先行スパン B が上になっている雲のレジスタンスのところでまた同を狙っていくという形になります。